今朝、名古屋と岐阜では最低気温が今シーズン初めて15度を下回るなど、愛知県と岐阜県ではほとんどの地点で今シーズン一番の寒さとなりました。名古屋駅前では上着を着て歩く人の姿が多く見られました。体調崩しやすそうで、はい、困ってます。今日ちょっとスウェットだけで来たんですけど、スウェットだけだとちょっと肌寒いかなっていう。一方、岐阜県と石川県を結ぶ白山白川郷ホワイトロードでは、標高およそ1450メートルにある駐車場付近が紅葉の見頃を迎えています。今年は猛暑の影響で色づきが遅れていましたが、このところの冷え込みで例年より10日ほど遅く、ようやく見頃となりました。今日は美しい景色の中、多くの人がドライブや登山を楽しんでいました。今日これからは広い範囲で爽やかな秋晴れとなるでしょう。最高気温は名古屋、岐阜は23度で、空気がカラッとして過ごしやすい陽気になるでしょう。